お隣はね、プラカゴいっぱいですね。これはプラカゴって濡れてもいいし、ビーチとかね、キャンプとかに使えますので、はい、色とりどり、サイズも LL サイズからスモールサイズまで、はい、レッスンに使えるね、大型のサイズもございますね。あとね、これ最近人気のハットですね。こういうハワイアンファブリックとかアフリカンとかそういうのを使った一点物かな、ほぼ一点物の帽子ハットがありますので、今日ちょっと暑くなってきました。ちょっと熱中症予防にね、これを買うておしゃれに一日過ごしましょう。ありがとうございます。お隣行ってみましょう。これ今回名古屋から来ていただいたんですね。これね、僕大好きでぜひ出店してくださいと。ありがとうございます。これはピアス？ピアス。これはなんていう素材？プラスチックで樹脂でコーティングしてます。樹脂コーティングでしたね。タライバルの柄が入ったピアスね。かっこいい女性になれるデザインですね。これ色とか柄、あと髪の毛ゴム、エアゴムに使うものとかいろいろございますね。はい、これは一度手に取ってもらった方がよくわかるかな。はい、あとその向かいのオフィスも行ってみましょう。これは推しがホヌです。ホヌのキーホルダー。これはガラス細工。はい、こういうガラス細工で、はい、ステンドグラスですよね。色がね、色と青と白と、はい、散りばまっております。素敵なハワイアンのね、植物のモチーフなんかもあります。バッグにつけたらね、いいですよね。はい、その前に正面、ここいつも人気なんですよね、子供さんにね。ワークショップ、たくさんのウッドビーズにミッキーっぽい可愛いの、いろいろチャームをね、自由に選ばしてもらえるのかな。はい、そこでやってるもの。あとね、これハワイでしか売ってないんじゃないかっていう商品もこのお店たくさんあるんですよね。はい、これコアの木も取り扱ってるそうで、アクセサリーがありますね。はい、この人形ね、これ見たことありますよ。ハワイ島でしかないかなと思ったら、なんと淡路島にありましたね。この人形ね、なかなか手に入れるの難しい商品です。あとこのヘアピックね、クラウヘアピックね。はい。人気商品、ここもハワイしか手に払い物がここで手に入ります。はい。次はちょっと願いましたね、ユミさん。ロミロミとマナカード、今日は。はい、マナカードって言ったらね、神様のカードと僕は思って勝手に呼んでるんですが、神様がね、より良くなる方法をお伝えしてくれるお手伝いをね、美しい女性たちがしてくださいますので、はい、あとちょっと疲れたね、体とか日焼けでね、はい、可愛いですね。はい、日焼けでね、疲れた体をね、ロムで癒してもらえる。今日はフォーハンドは？フォーハンドっていうと何人じゃないですか。二人がかりであなたのコリと疲れとね、心を揉みほぐしてくれる素晴らしいシステムがここにはございますので、ぜひ心疲れた方は来てください。お願いします。お隣、今回初出店していただいたんですけれども、ハワイの植物ね、ここすごいお給力がありますよ。こんなんなかなか手に入らないというか見れないものが、はい、これね、おヒアリが欲しかった方、買っといた方がいいんじゃないですか。はい、あと植物はあしらったタオルとか、ハイビスカス、あとティーね、ティーは今日ワークでね、カメラマンが使ってくださってますけど、ハワイの魔除けとか、そういう意味も持ってティーリーフ、今日ワークで編まれてますね。ワークでね、編まれたものをまた使い方覚えたらね、大切な人にプレゼントする。そういうものを家で育てるっていうのも素敵だなと思います。ありがとうございます。はい、お隣はレジンアートですね。これもハワイの切り抜きがありますね。これは壁にかける？壁かけてもらっても自立するような。写真立てとかにかけたり、壁にかけたり。このね、時計が素敵だなと前から思ってるんですけど、
ちょっと出しにくいですが、時計でね、これで壁がハワイになりますよね。これは一点物。これね、実は私とアロハンコというハンコ屋さんと、グラデーション作る3人でコラボしたブランドでピリアロハの限定です。2点今私は持ってます。ということは、またね、一期一会で協定に入れたらラッキーですね。はい、買わないように一度見たらね、素敵だなっていうのが実はあると思います。波の模様がね、素敵な一品になっております。こんなブリッジさん、ここはね、ハワイの方ともすごいおつながりがあったり、すごいザ・ハワイというお店です。あと T シャツがいつもね、売れすぎて売り切れてるんですが、何かあります今日は。パイナップル。お店のモチーフでパイナップルで、パイナップルを使った T シャツデザインをいつも豊富にね、あとエコバッグあります。今日はよく売れました。めっちゃ売れてるので、ありがとうございます。これいいじゃないですか。ウクレレの携帯ケースです。ウクレレラボさんの作ってるスマホケース。ハワイのウクレレラボはい、です。ハワイで売ってるんです、これね。なかなかこれも日本、淡路なんかではなかなか手に取れないものになっております。なんかラッキーですよね。はい、ありがとうございます。あとブリッジは西宮西宮でね、お店してるんですけど、昔から結構お付き合いさせてもらってて、グリバーガーさんのタロイモのね、ハワイの主食タロイモを使ったバンズでバーガーを焼いてくださってます。これね、なかなかどんな味なんだという味です。ぜひ食べてみてください。日本で食べれることはめったにうちしかない。うちっていうか、うちしかないと言い切っております。はい、今日食べないと次はね、来年の美味しいかも。食べれないと思いきやお店に行けばいいです。お店もね、よく貸し切りなんかある人気店ですので、お店のオーナーに場所を聞いて、はい、また利用してください。ありがとうございます。キッチンからね、ハワイのランチでちょっと食べさせていただいたりとか、ザ・ハワイアンフードっていう感じのね、料理、ガーリックシュリンプ、ロコモモ、僕が大好きなね、カルアピングなんかあったんですね、ビリマラなんかでね、よくハワイの方が好んで食べてるような印象があります。で、この辺もすごくね、本場の味を再現されてますので、そちらの方も食べてください。あと、ブラザースプレーター、ロコキーですね。ロコキーアロハ聞こえるんですかねはい、アロハ関西チェーン店でも大人気ショップで、今ならあまり並ばずもちこキチンがね、最高の食感、はい、大人気で、あとはスイーツはマンゴージュース、レモネード、パインジュース。はい、600円です。このマンゴージュース、お願いします。あとワンちゃんね、いつもイベントのデザインをね、お願いしております。おしゃれにやってもらうんですが、似てない似顔絵。全然似てないまあまあ似てない似顔絵。5分ぐらい。5分ちょっと遊んでやろうと。ワンちゃんとあと次はね、秀丸先生とこのブースですね。秀丸先生実はウクレレリーダーでもあるんですけども、そのウクレレの素材ですね、本当に何十万もするウクレレの素材を使って、ピアス、イヤーカフやピックですね、今日はですね。京都の新生の打ち上げるイヤーカフもかんざしもつけてくれる。イヤーカフとかんざしね、今は新生でご用意させていただいて、イヤーカフのあなたのサイズがきっとある。
シンデレラフィットね。シンデレラフィットを求めて、はい、みんな合わせてみてください。色がね、まださせない。あとお隣がアパレルさん。お客さんもたくさんいます。パンツ、ストレートのパンツですね。今年はこのパンツが履きやすくて人気が出そうなのではないでしょうか。人気ですか？人気が出ているので、柄が見てると結構20種類ぐらい、今ならあなたに似合う色とあなたの好みのもの、はい、可愛いモデルさんもいてるので、はい、紹介を受けてください。こちらも新色になります。まだ少しだけ在庫ございます。新色がですね。あとこの人気はすいません、欲張ってしまって、こちらのワンピースずらっと並べてますけど、ワンピースがはい、今ねこうやってタプッとね着やすいラインが出ないものね人気ですよね。はい。明日何着ようかなって心配な人はここでゲットしたらいいかなと思います。はい。隣はね関西で人気の福岡さんですね。他にねこのふわふわのバッグ、ふわふわのバッグはねよく使ってる人もいます。これがレスリングに使ったり、あとジンさんといえばねレイメーカーでもあったり、お店に来てもらった方がいいんですが、レイをね編んでおられて、本当にすごく繊細なお花を使い綺麗に編み込まれたものを販売されております。あと手作りのピックを作ったり、これは今回ネットでこんなものがあればオーダーさえいただければ、はい、よろしくお願いします。できるものは何でも作りますよね。はい、何でも作ります。できるものは作ってくださるので、はい、ありがとうございます。本当に素敵な商品になっております。はい、ありがとうございます。レイを作るならクプクプさんに、クプクプへはいお願いします。はい、ありがとうございます。はい、じゃあマイク戻します。ありがとうございます。